船木正和です。今回は、海外渡航時の危機管理についてをお話ししてみたいと思います。最近では、アメリカの乱射事件が有名になっていますが、これは海外に限らず、自分たちが生活しているその、日本でもですね、もしかしたら起こり得るかもしれないという事件だと自分は思います。まずですね、人にはいろいろな性格があります。例えば、人を騙し続けながらその生きている人がいるとします。でその人からしてみれば、騙される方が悪いということになります。でそういう人からしてみれば、逆にそうじゃない人たちが全部その獲物になってしまいますね。対象、食べる、弱肉強食ですね。その騙しながらその人たちからそのいろいろなものを得て、その獲物としてですね、その得てその生きていくって、そういったその動物的な人もたくさんいますので、あとはその人に危害を加えてその金品をその奪ったりだとか、そういったその動物的、もっと動物的な人もいます。で海外旅行、皆さん大体その海外にはその楽しみに行く人がほとんどだと思うんですけども、海外もたくさんそのいろんな、危険な場所があります。で、自分がその聞いたそのエピソードなんです、人から聞いたエピソードが何個かあるんですけども、その中でその手首ごとですね、手首ごとその刃物で手首ごと切ってそのバッグをその奪っていったりだとか、あとは子供たちがその観光客にそのグルになってその不釣りを働いたりだとか、そういった国もあるみたいです。でどうしたらそのトラブルに巻き込まれないようにすればいいかっていうことなんですけども、やっぱりその、海外にはいろいろなそういうトラブルがあるっていうことを頭の中にまず入れておいた方がいいと思います。楽しみに行くんですけども、トラブルは必ずあるかもしれないっていうその心構えですね、準備、これは必ず必要だと思います。それから、できる、これはもう面倒くさいかもしれないんですけども、できるだけのそのトラブルを自分でこう考えて、頭の中でそのシミュレーションですね、そのトラブルにあった時にシミュレーション、どういうふうにしたらそれが回避できるかとか、そうなった場合にどうやってその切り抜けていこうだ、いこうっていうことをですね、頭の中でシミュレーションしておくっていうことも重要だと思います。で何もその考えないでその旅行をしている最中に突然トラブルになってあたふたするよりもは、その前にできるだけそのシミュレーションして、こう来たらこうする、ああ来たらこうするっていうふうなその対策ですねを心の中に準備しておいた方がいいと思います。あとは、最悪トラブルに遭ってしまった場合、自分の身に危険を感じた場合は、逃げるですね、これできるだけその危険な場所から離れた方がいいです。でできるだけ早くで逃げるためには、走らなければいけないです。走って逃げる体力が必要です。なので、ちょっと海外行く前は、ランニングとダッシュをしてその体力作り、これもやっておいた方がいいと思います。それから、本当に、自分がその襲われそうになった時ですね、これはもう本当に自分でその戦って対処するしかないので、格闘技も覚えておいた方がいいと思います。特に、ここから先いろんなその事件が起こるかもしれない、そういう世の中になってますんで、日本もできるだけその自分の身は自分で守る、自分で戦うことが最大の防御になりますんで、何かその格闘技を習っておくことも必要だと思います。以上、今回は海外渡航時の危機管理についてをお話ししました。ご視聴ありがとうございます。